覚悟はできてる。 ジョンもバンカーも全部あんたのおかげ。 Thank you.
いいところに来たな。天使のバーベキューをするところだったんだ。シャルル・マーニュ・ビクトル・ボーショーだ。長すぎるってんならシャーキーって呼んでもいいぞ。ディスコ・インフェルノへようこそ。ここは特別な場所だ。警官や消防、おめおめと捕まったりはしねえぞ。ね、捕まえに来たんじゃないのか。あ、なんだ、そうか。いいだろう。ディスコ・インフェルノへようこそ。ここは特別な場所だ。警官や証人や法の執行官どもに覗かれずにくつろげるからな。お前みたいな、ここではズボンを履かず、環境に配慮せずに炎と混乱を解き放てる。確かに俺は今ズボンを履いている。でも30分後、45分後に何が起きてるかなんて誰もわからねえだろ。最高の名曲を110デシベルで流せる音響設備がある。俺が曲をかけるたびにカルトのバカ天使どもがうじゃうじゃやってきやがる。曲が好きなのか嫌いなのかはわからねえが、奴らを的にして燃やすのは楽しい。それは間違いねえ。心配するな。この天使どもはもう脳死状態だからな。奴らに敬意を払ってディスコ天国に送ってやってるんだ。なあ、手を貸してくれねえか。誰にも言わないからよ。俺は踊らせるために曲を流して火炎放射器を使ってる。お前は持ってるものを何でも使え。よし、このゴミを燃やすぞ。Yeah.
あれは面白かった。保安官がみんなお前みたいだったらな。なんていうか、俺たちの相性は抜群だな。最高のチームだ。よし、戻っていいぞ。また天使と戦う時は呼んでくれ。射撃がうまいんだ。7ヶ月になるまで練習してたんだが。こちらバージルミンから。銃器に触るのは危険だって医者の野郎が言いやがってな。
悪中どもを使って行かれたことをやってる。
ないところを救ってくれたな。奴らは何日もここの壁を壊そうとしてる。諦めない。よほど目の敵にされてるらしい。一輪トラック！くそ！衛星兵！ルーキー、壁の上に行ってくれ。